こんにちは、小田体育館指導員奥永由香です。今回は表情筋を使った脳トレーニングを行っていきたいと思います。表情筋を使うことでほうれい線や目の周りのシワ、頬のたるみなどが改善されていきます。顔の周りの大きな筋肉を動かして皆さんで楽しく脳トレーニングを行っていきましょう。一つ目の脳トレをご紹介していきます。手と顔を使います。まず顔はグーパグーパグーパ、手もグーパーを行うのですが、顔がグーの時は手はパーです。顔がパーの時は手はグーです。それでは交互に行っていきましょう。まずは顔はグーから、手はパーから。それでは一緒に行いましょう。せーの、グーパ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 。できましたか？結構難しいので、できる方は早く行っていきましょう。次はレベルアップです。顔はそのままグーパグーパ、手はグーチョキパーで行っていきます。それでは顔はグーからいきましょう。グーパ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 グーできなくてもいいので、ゆっくり楽しく行っていきましょう。それでは最後の脳トレは全身を使っていきましょう。足と顔はグーパグーパ、手はグーチョキパー。さあ、大きく使って脳トレを行っていきましょう。間違えても構いません。いきます。グーパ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 。できましたか？もっとレベルアップしたい方はスピードを上げてやっていきましょう。表情筋を使って楽しく脳トレをすることができましたか？脳トレを行うことで脳内の血流が促進し、認知症機能の低下を防ぐことができます。ぜひご自宅でもたくさんいろんな脳トレを挑戦してみてください。